お待たせいたしました。お待たせいたしました。サイキック先制のピンチを迎えました。ワンアウトランナー一塁三塁という場面で大田サイキック、ここは外野フライの3回場面です。第3球を空振り三振。エビの追う展開で迎える6回です。ツーアウトランナー一塁二塁という場面で藤村投げた、打った、根岸ボールを掴んだ。根岸そのままベースに入ってスリーアウト。エビの追う展開で迎える8回です。ワンアウトランナー一塁三塁という場面で大田、今日はここまで3打数1安打1三振。投げた、アウトコース低め、見逃し三振。お待たせいたしさあました。サイキック先制のピンチです。ワンアウトランナー二塁という場面で鉄砲塚投げました。アウトコース低め空振り、タイミング合いません。投げました、空振り三振。サイキック先制のピンチを迎えました。ツーアウトランナー一塁三塁という場面で鉄砲塚第2球、打った、流し打ち。根岸そのままベースを踏んでスリーアウト。サイキック先制のピンチです。ワンアウトランナー二塁という場面で土屋、ネクストバッターサークルに控えているのは小野田。第5球、外角
一球一死。サイキッカー、ここはなんとかしのぎたい。ツーアウトランナー一塁二塁という場面で宮川、第2球決まった。ストライク。さあツーストライクと追い込んだ。投げました。ムービングファースト、空振り三振。三振に切って取りました。サイキッカー、ここはなんとかしのぎたい。ノーアウトランナー一塁三塁という場面で堀口、第2球流し打ち、どうだ。三塁キャンパス手前。一球入魂で頂点へ。サイキッカー、先制のピンチを迎えました。ワンアウトランナー一塁三塁という場面で松浦、この後に控えているのは植竹。投げました。打ちました。アルボール。投球はこれから3球。外角低め、空振り三振。サイキッカー、ここはなんとかしのぎたい。ノーアウトランナー二塁という場面で金谷、今日の第1打席はスイングアウト。第3球を真ん中、空振り三振。ナイス。サイキッカー